はあ、楽しかった。ハロー、ハロー、この声が君に届きますか？君が閉ざした心のドア叩いてる。何も感じなくなれば傷つくこともない。だから君はこの真っ暗な部屋へ逃げ込んだ。君はいつまで一人でいるつもりなの？生まれてから僕らずっと一緒だったのに、悲しんだり笑ったり、誰かを愛したり憎んだり